はい、皆さんこんにちは。車に人生をかける社畜、りょうです。本日は新型プリウスと金貨についてお話をしていこうかなと思います。この動画を見ている人のほとんどが新型プリウスとかトヨタの金貨に興味がある人だと思います。実際の細かいシミュレーションはトヨタのディーラーに行かないとちょっと分かんないんですけど、まあ、あくまでもネットでシミュレーションできる大体の範囲内でどちらがお得なのかなとか、どういった買い方が得なのかなっていうのを自分なりにちょっと調べましたんで、そこで金貨で買った方がいい人、普通に購入した方がいい人などのメリットデメリットを話していこうかなと思います。今回、僕の動画を見てもらえれば、金貨で買おうかなとか普通に購入しようかなって迷っている人たちもある程度目処が立ったりとか、こういう風に買えばいいんだって分かるような感じになると思います。少し長くなると思うんですけど、最後まで見ていただければなと思います。そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは実際にパソコン画面をちょっと見ながらお話を進めていこうかなと思います。はい、実際のウェブ画面で今トヨタのホームページを見ているんですけど、これ、下の方にスクロールしていくと、プリウスってこの中に U っていうブレード、G っていうブレード、Z っていうブレードがあります。で、基本的に購入ってなると Z か G しか買えないんですね。で、この U のグレードっていうのは一番低いグレードになるんですけど、これはサブスクのヒント限定のモデルになりますので、もし U グレードが欲しいってなると、もう金としか買えないっていうことになりますね。で、Z と G も一応金とはあるので、Z と G を金とで購入っていうこともできます。ただ普通に購入するってなると、基本的にはこの Z か G のどちらかっていうことになると思うんで、この辺を深掘りしていこうかなと思います。で、まず大前提に、大体の人はもう分かっていると思うんですけど、金とっていうのは月額これぐらいの金額で車を7年とか5年とか指定した期間乗るっていうような仕組みになります。この月額の中に保険と車検とか税金とか、そういったラーニングコストが結構含まれてるんですよね。唯一含まれてないのが、例えば駐車場代とか、ガソリン代とか。これはちょっと調べたんですけど、スタッフスタイヤも金庫に組み込むことができました。実際どうなんだろうね。スタッフスは普通に買った方がいいのかもしれないし、スタッフスがいる地域といらない地域があるので、その辺ちょっとなんとも言えないんですけど、なので、金庫で購入する場合って、もう車に金これぐらいのお金しかかけたくありませんとか、そういった維持費を固定化するっていう面で、金庫っていうのはいいかなと思います。いわゆる個人融資みたいな感じです。今日何かあったら、まっすぐディーラー持ってって、すぐ見てくれるとか、突然故障したとしても、ディーラーの方に入庫して、すぐにサービスを受けれるっていう感じですね。で、その時のなんか追加費用っていうのは、まあ、基本的にいただけませんよっていう感じですね。で、逆に、こちらの G とか Z を普通に購入する場合って、大きく分けて、現金一括かローンになると思うんですけど、これ唯一金と違うのが、ラーメンコストは基本的に実費負担になるので、例えばローンを組んで、月々じゃあ3万円支払いますって時に、月々3万とは別に、毎年の保険であったりとか、車検とか、もちろんなんか急に壊れ基本的に保証はあると思うんですけど、保証が切れた時だと実費負担になりますし、そういった出費っていうのはローンで買った場合、ローン以外にも月々お金がかかるとか、年にこれぐらいお金がかかる。これは自分で保険をかけないといけないので、保険の等級が20等級とかあればいいんですけど、ちょっとこの辺も後でお話しさせてもらうんですが、保険の等級が低いと、車両保険入って、普通の対人対物、それに入ると、ローン以外にもまあまあの持ち出しっていうのはあるんじゃないかなと思いますね。具体的に金庫で買った方がいい人っていうのをちょっと話していこうかなと思うんですけど、ぶっちゃけると保険の等級が低い人とか、このプリウスに絶対上のグレードじゃないと嫌だとか、こういう装備がないと困るねみたいな人は、そのより高いグレードっていうのを買えばいいと思うんですけど、そうじゃなくて、もう日常の足で使えればいいとか、出勤するための車が欲しいとか、乗れればいいやみたいな感じの人だと、この U グレードっていうのは、僕軽く計算したんですけど、まあ、かなり安いかなと思います。保険の等級が20等級とかない場合、結構上の等級じゃない人は保険料がそもそも高くなってしまうんで、金庫で買えば保険代も中に入っているので、この辺加味すると、この月額16,610円ってあるので、かなり安いんじゃないかなと思いますね。でただ、金庫も、このいいことばっかりじゃなくて、もちろんデメリットもあって、さっきの話と逆で、保険が20等級あって、それ保険料が安くできる人は、もしかすると購入の方がいいかもしれないし、標準装備の中で、U グレードにはない、Z のグレードでしかない装備が欲しい人は、U グレードが金庫で買っても、その辺は手に入らないので、保険がデメリットかなとは思いますけどね。ただ結構調べた感じ、あんまりデメリットっていうデメリットない気がしますね。ただこれ月額16,610円からってあるので、これ後で詳しい金庫のやつ見ると、結構そこになんかオプションとかを、ある程度組み込んでいくことができるんですよ。全部月額いくらっていう風に回されていくっていうのは。感じなので、実際に16,610円確かに買えるんだけど、自分が気に入った装備のものを買えるかっていうと、もしかするとプラスいくらかっていうふうにはなると思います。実際のちょっと見積もりの方を見ると、これプリウスの U グレードの契約プランってやつなんですけど、ここに7年と5年と3年ってあって、初期費用フリープランと解約金フリープランっていうのがあるんですよね。解約金フリープランっていうのは、いわゆる毎月解約しても OK っていう、この中途解約金っていうのが0円っていう、まあ、ここが魅力なんじゃないかなと思います。逆にその初期費用フリープランになって、で、契約年数とか7年のうちの、まあ、5年とか3年とかで解約するわって言った時に、契約年数によって、これがお金かかるっていうことなので、まあ、支払い総額的には、どちらもそんなに大差ないんですけど、だから多くの人は、この初期費用フリープランで、申し込み金もいらないですし、出くるんじゃないかなと思います。で、これ5年とか3年とかにすると、この月額の利用料っていうところが、ちょっと変わってくるんですよ。7年だと、まあ、最低だと16,610円なんですけど、3年だと22,710円っていう
感じで3年経ったらもうバイバイみたいな感じで車を買うと。日常の話とかでプリウスと乗るわっていう人は7年で契約して7年後また新しいプリウスが出た時にまた金とあると思うんで、ていうかそのトヨタとしては金とだいぶ押してるから今後もこれが主流になっていくと思うんですね。なのでこのプリウスが出た段階で7年で契約して7年後にまた新しいプリウスが出た時に金とでやるっていうふうにすると月々ずっとこの金額でプリウスに乗り続けられますみたいな感じですよね。トヨタとしては、まあ、その方が継続的に顧客からお金が取れるんでメーカーとしてはありがたいです。販売店はちょっとわかるんですけど、ここにプリウスの優遇だと月額料理、まぶったら違いということで、自動車税とか保険とか車検とかメンテナンス、これタイヤなどの消耗品、一部出張のとして書いてありますけど、あと故障修理とか、多分台車も普通に用意してくれると思います。この辺のユーザー様はもう何もご負担しなくても、月々こんだけ払ってくれれば、あとはこちらで面倒見ますみたいな感じのプランですよね。いちいち車のこと考えたくないから、例えばその僕は税金があるから、プリウスだと2リッターなんで、39,500円ですか。普通に行くと電車で買うとちょっと安いかもしれないですけど、あ、それ12度あると1つ付き合ったら3,300円ですかね。だからそういうお金を用意しなくていいっていうのもあるし、どうしてもこの月々これぐらいの金額で乗りたいっていう人にはありっちゃありのプランなんですよね。で、実際にちょっと見積もりの方をしていこうと思うんですけど、7年のこれ16,610円っていうのが結構ニュースとかで出てて、マジでその月で乗れるんだったらめっちゃ勝ちだと思うんだけど、これ実は年2回のボーナス払いと込みの値段なんですよ。なので例えばボーナスをなしにしてやると月々結局44,110円かかるんですよ。ってことは、年間で計算するとかける12するんで、大体年間529,320円だから、まあ、53万ですね。53万、このプリウスに払ってくださいねっていうことです。で、それをかける7年なんで、370万ぐらいですか。で、プリウス普通に買っても300するんで、まあ、妥当っちゃ妥当の値段なんですけど、このボーナス払いも選択ができて、マックスの16万5千にすると、26,610円なんですけど、5万5千にすると、34,980円。月々の負担を減らしたいなら、ボーナス払いでずっと払えるっていうのが、トヨタの戦略かな。で、ここに U グレードの仕様があって、一応、2区、まあ、ただ FF ですよね。FF と、4区、4WD を選べるようになって、それの標準内装と上級内装で4パターンあります。で、これを、4区がいるのって、基本的に U グレード全般だと思うんで、大体の人が FF 買うと思うから、この 2WD の、例えば上級内装仕様にすると、少し中が良くなるんですよね。で、値段がさっきの1万6000何本から1万7090円に上がりました。月額プラス1000円ぐらいで上級内装仕様にできるみたいな感じですよね。カラーも黒とグレーみたいなやつと、このダークブルーは0円だけど、パールにするとプラス440円。まあ、最近トヨタの推しのエモーショナルレッドと660円。大体の人はパールにすると思うんで、440円が月額に加算される感じですよね。で、インテリアは上級内装にするとこんな感じですけど、このパッケージもオプションが選べて、まあ、実際に本当に購入するときと同じようなオプションはほぼ選べるんですよ、覚えてると。で、パッケージもセーフティーパッケージとセーフティーパッケージ2があって、で、おすすめなのセーフティーパッケージ3って書いてあるんですけど、駐車支援とか走行中の中の TPP みたいな、この辺じゃないかなと思うんですけどね。だから運転に自信がないよっていう人は、まあ、つけたら全然いいと思います。僕はいらないんで、まあ、標準仕様でいいかなと思います。で、この詳細ボタンを選ぶと、ここにどういうのがついてくるかっていうのは見れるので、セーフティーパッケージ3にすると、パノラミックビューモニター、で、フロントクロストラフィックアラート、レーンチェンジアシスト、ブラインドスポットモニター、安心降車アシスト、なんかめちゃくちゃついてますね、とにかく。ああ、でもね、ステアリングヒーターはね、次に冬あるとかなりいいかな。まあ、だからこのセーフティーパッケージ1台全然いいんじゃないかなと思いますね。ステアリングヒーターついてくるし、まあ、最低限の今のなんか現行車両の支援サポートみたいなのがついてくるんで、まあ、1台も全然いい。これもなんか値段がさ、絶妙なのに月額マジックにかかってるからさ、5650円と2420円で、まあ、そんな変わらない、月額800円だから、痛いんだな、まあ、変わらないんだけど、まあ、これ年に直して、7人直すと、まあまあまあ、フロアマットも特にいらないんで、そのままでいいです。これね、今まで付ける人いるのかなと思うんですよ。サイドバイザーの窓開けてるのさ、なんか、冊子みたいなと思うんですけど、いいですよ。洗車する人も結構邪魔だしさ、まあ、僕の発力ついてますよね。まあ、あれは、ただ空気抵抗の GR のオプションだったんで、ついてるだけですけど、普通のサイドバイザーっていらないんですから。で、前後方ドライブレコーダー、盗難車両付きナンバーで、これもね、全部月額なんでね、月額換算されてるからさ、まあ、ドライブ付きじゃなくて770円なんで、普通に国産のドライブ買って、自分でつけるから、ね、つけてもらった方が安い。雪国の人はこの寒冷地仕様とギアコブランドっていうのが、一個一斉になるので、まあ、雪だと本当に高いの。平地方の方とかは、まあ、寒冷地仕様にしないと、車がね、雪降るってマジでね、車見えないから、本当に。雪降らんところがね、気温が、その氷点下をずっと下回るようなところじゃない地域の人たちは全然いらないと思うんですけど、あ、これ。で、冬タイヤも、これ、オンにできるんですよね。消耗品関係も、月額の中に入るんで、これ、フルタイヤオンにすると、2回、3回ぐらい。2回ぐらいスタッフで支給してくれる感じなので、この月4000円払うと、冬タイヤの詳細にタイヤオイルを入れると4本で、料金には8回費用も入ってますと、ただタイヤ持っていけば、タイヤメリットOKなんで、ただそのタイヤのメーカーがどこかっていうのは、買いづらいんで、必ずブリーストが来るとか、それだけではなさそうですよね。これも、僕の地域は雪が来るんで、できるんですけど、雪じゃない地域の人は行かないかなと思います。希望ナンバーもどうでもいいよね、220円。かけなくてもいいかなと。
個人で、これでもう全部出るんですよ。プリウスに本当に乗りたいだけとか、対してその快適装備を求めてないし、普通に乗れればいいやっていう人は、まあ2万以下で乗れますよ。このボーナス好き加算がどう見えたんですけど、これボーナスもらえる前提の話だから、ボーナスないと結局、働いてる携帯にもよると思うんですけど、ボーナスある会社と、ボーナス分対話なんていうか、その月収というか、試験給料っていう会社もあるんで、その分その試験給料が高くなる。ボーナスありきで考えると、一部上場企業の社員とか、公務員とかだったら、ボーナスっていうところももらえるんで、ボーナスある会社だったらこれいいんだけど、ボーナスがちょっとね、車で消えてくるのなるか、ないよね。僕は全然いいんだけど、プリウスも携帯と払えない。だからボーナスも月10万とか、さっきは5万5千。何段階か選べたんで、ボーナスガツッと払ってでも、月々の使用料減らしたい人はボーナス払えばいいし、ボーナスガツッと引かれたくないよっていう人は、月々例えば3万ぐらい払って、ボーナスを5万ずつとかにする。多分そんな感じで。あくまでも今回そのボーナス払う前提でいってるんで、そうすると、2万超えることはないですね、普通の。このUグレードの肉の FM のモデルで、さっきの何セーフティーパッケージかなんかちょっとつけたとしても、1万9000円ぐらい。まあセーフティーパッケージ3をつけると2万ちょっとになると思うんですけど、割かし安いのかな、このボーナス月をどう見れただけですけど、で、実際これ以上は金額基本的にかからないんで、プリウスのガソリンもね、知れてるから、僕も、プリウス持ってないから、ケチがガソリン代は、何キロ乗るとかによるけど、基本的に月1回給油すれば全然持ちますから。こうやって見ると、カローラスポーツよりも、プリウスは安いカローラツーリングより安いから、ね、実質ヤリスとそう変わらんぐらいでしょ。あ、これね、あと、この納車が、キントめっちゃ早いんですよ。僕の友達でもキントで契約してる人いるんですけど、普通に2ヶ月切ってますので、1.5 ヶ月ぐらいで納車で契約してたんで、その辺も、部屋に行った時の話とかは、ちょっと別の機会にしようかなと思うんですけど、販売店の本音と、メーカー、トヨタで働いてる方がいいんで、メーカーの本音を聞いた話っていうのを、ついた別の動画でちょっと話そうと思うんですけど、納車が早いですからね。そのさっきの Z とか G グレードにしちゃうと、これですね、Z と G グレードと購入になるので、はい、ディーラーで聞いたのは、去年の12月までに契約した人は、今年の10月ぐらいに納車って言ってましたね。僕の近くはです。他のところはわかるんですけど、結局半年から1年ぐらいかかるんです。だからキントはマジで入るんです。これミルグレードだからこのぐらいなんですけど、さっきの話、Z とか G グレードになると、1万ぐらい跳ね上がりますから。1万ぐらい跳ね上がるってことは、年間で12万跳ね上がるんで、単純に。ボーナスってもっと加算されてるから、実際もっと上がると思うんだけど、この辺買うんだったら、Z と G だったら、キントより普通に買った方がいいんじゃないかなと思います。このUグレードもこのモデリスタの仕様とか、Z グレードモデリスタとか、もちろん GR 仕様とかもあるんで、GR がめっちゃ高いんだって、3万5000円とか3万ぐらい。キントでも6ヶ月ぐらいかかるし、Z グレードに関しては。全部6ヶ月使いたい。だからいかにトヨタがこのキントでプリウスとUグレードっていうのをすごい見たいかが、料金設定と納車でも考えると見て取れますよ。最初にも話したけど、結局Uグレードを7年間支払い続けると370万くらいになるんですよ。ということは、Z と結局同じ値段になるんですよ。その辺もどう見るかですよ。ただ Z 買うってなったら370万が車体価格なんで、実際だから400万、もうちょっと超えて430とかになるんじゃないかと思うんですけど、その辺は結局買う人のライフスタイルとかスタイル事情とかによると思うんで、何でもかんでも1万円グレードじゃないと嫌なとかっていう人は別として、プリウスのユーザーって多分燃費良くて維持費安くてブランド化できればいいかなっていうユーザーがメインなので、そう考えるとやっぱりこの U グレードの1万6000円はかなり魅力になるんじゃないかなと思います。いや、すごいね、トヨタ。トヨタしてきたから。プリウスも今回グレードによって完全に差別化されてるんです。Uグレードは、プリウスの代表性が届くような価格で、皆さんに乗ってもらいたいっていう感じがするし、そのプリウスにも、ちょっと走りようを出されたしたいっていう人は、Z とか G 買ってください。確か、春かなんかに PHV も発売するんで、PHV はなんかめっちゃ早いらしいけど、走りをこだわる人は、メログレード買ってください。日常世代したい人は、Uグレード買ってくださいっていうのが、トヨタが言いたいのがその辺じゃないかなと思います。ちなみに、雪国の人は、もう軽く見積もると、ボーナス払い16万5000円でいくと、4区必須で、例えば上級内装のホワイトバール、セーフティパッケージも1ぐらいにしておいて、サイドバイザーいらない、ドライブいらない、お金仕様を、4区にすると、お金仕様は標準なんで、冬タイヤっていう、そうすると、まあ、ちょっと高くなりますね。それは雪国なんで、しゃあないですね。4区にすると、どうしても、車両本体価格が結構上がっちゃうんで、その分仕方ないかなと思いますけど、はい、ざっくりと説明をさせていただいたんですけど、大体イメージ、湧きましたかね。結局まとめると、プリウスには、そもそもトヨタが街乗りとか何乗りでプリウスを使いたい人は U グレードの金とかってね、で走りも楽しみたいし、自分でなんかちょこちょこいじったりしたいなって思う人は Z とか G とか他のグレード買ってねっていう感じでしたね。金とについて購入の方がいい人と金との方がいい人で、一番大きいのは最初に述べたんですけど、保険の等級が20等級あるのか、いわゆる高い等級があるのか、それこそほぼ新規で6とか7とか8しかないんだったら金とかなっていう。一番大きな違いとして、キントで買うと7年後、そのメーカーのトヨタの方に車を返さないといけないんですけど、購入したら7年以降も、基本的に乗り続けられるんで、その分維持費がかかりますよね。
その時の、例えば車買い替えるにしても、一応売っ払うことができるから、Z みたいなその一番上のグレードだと、トヨタって結構7年とか10年とか経っても、割かし車の値段が残ってるんで、そういう意味で、車を自分のものにしたいのかしたくないのかっていうところで、プリウスだったら別に自分のものじゃなくてもいいよ、限定車がないしっていうのは、まあ、通勤でもいいのかなって思ったりします。どうしても、排気量も高くて走りも良くて、車を個人の修理でしたいっていう人は、購入一択です。ちょっと長くなっちゃったんですけど、一応皆さんになんか分かりやすく伝えるために、ある程度調べて、情報的にはホームページ等を参考にして出してるので、ほぼ間違いはないかなと思います。で、実際に詳しい値段の話ってなると、トヨタのディーラーの方に行ってもらわないと、ほぼ1円単位まで売り続けてはずっと出ないんですけど、今日はそんな感じで、新型プリウスのヒントと購入について話をさせていただきました。僕のチャンネルでは、こういった車の情報だったりとか、自分のツーリングとか、DIY とか、車関係全般の話をしていきますので、チャンネル登録の方よろしくお願いします。また僕インスタグラムもやってますのでフォローの方お待ちしております。で本日はこの辺で動画を終わりたいと思います。次回の動画でバイ。